デスゲーズです。デスゲーズです。今週もデスゲーズです。はい。我らデスゲーズ、初の南米、ブラジルに、行きます。海外の、ツアーで、サウスアメリカツアーは最初はなったわけですけども、ちょっといろいろ変わって、ブラジル。そしてブラジルで、サンパウロ、ポルトアレグロ、ポルトアレグロ、リオデジャネイロ、3カ所、3県の、ブラジル行きます。ちょうどやるときはこちらは、我が日本はですね、真冬なんですけど、こっちは多分暑いみたいなんで、暑いライブになるかなと思うんですけどね、どうでしょう。まあ、これあれですね、向こうでこう待ってる人がいるから行けるわけで、あれだよなんですね、いいこと言いますね。頑張りますよ。サガさん頑張りますよ。うん、なんかそっちの暑い気候に負けないぐらい暑いライブするんで待ってなさい。はい、ということで、そして、ブラジルからリヨンと言いまして、次はフランスですかね。フランスのパリ、そしてドイツ、ケル、またヨーロッパも追加になりますし行きます。今回はね、こっちの方が2度目ましてなので、前回行った時がすごい盛り上がってね、楽しかったんで、もうまあまたちょっともっとやっちゃおうかなって思う次第ですけど、直樹さん、何本飲みます？何本？あれだけ？あれだけ？お酒の話ですか？お酒です。お酒ですか？あ、じゃあ何枚食べます？何枚食べます？それ お肉ですか？お肉の話？お肉、ピザみたいな。あ、ピザ。俺はね、もうね、決めたんだ。ヨーロッパでピザは食べないですよ。でもそこは置いといて、ライブは。ライブはもう、パリをドイツ系で、これもうあれですね、前回行った時にすごい楽しかった上位ある見たかったんですけど、前回の時もはちゃめちゃでやってやろうと思って、いいですね。そうね、今回はちょっとしたオフみたいな時間があるみたいでね、ね、多分こう、ライブ以外でもね、どこ行った？ちょうどエッフェル塔。ああ、いいね。エッフェル塔。見たかろうね。あと、ワールドカップのスタジアムね。おう、どういうこと？フランス？あれですよ。ブラジルです。ああ、いいですね。まあ、そんなところも含め、もう本当、世界征伐してやろう。ね。拙者たちは。でござる、なので楽しみにしているでござるよ。見にござるよ。俺は絶対ブラジルでパスポートをなくしてやるからな。拾ったら届けてあげてください。いや、捨てよ。そしたら俺ブラジルに住むことになる。じゃあいつかブラジルとユニフォームを着て出てると思います。そうそんなこんなで、海外、もっとね、いろんな国も行きたかったんですけど、まあ、いろいろあって、あれなんで、本当、楽しみにしてますんで、ぜひ、日本の侍魂、つけるんで、待ってるでござるよ。それでは、SK でした。さよなら。